はいどうも、こんにちは、こんばんは、リーラーです。はい、今日はですね、デュアルランド徹底解剖後編ということで、前回に出させていただいた、前編の動画の、続きの動画となっております。なんで、まだそちら見られてない方がもしいらっしゃいましたら、ちょっとそちらを見ていただいた前提でちょっといろいろ話を進めていきますので、ぜひ先にそっちの動画を見ていただけたらなというふうに思います。はい、では、いよいよ、デュアルランドのね、まあ、今後のその価格予想だったり、まあそれを踏まえて、今買うなら何が一番お得なのっていうところをね、考察して紹介していこうかなというふうに思うんですけども、まずその何が一番お得なのかというところに、関わるんですが、先にねちょっと前提としてもう言わせていただこうかなと思うんですけど、何がお得か、それに関してはもうね全部です。はい、もう全部お得だと思ってもらっていいと思います。で、まあ理由はいくつかあるんですけども、まず一つ目、これがかなり大きいんですが、まず一つ目としては、再録禁止であることで、こちらはねその前回にも少し触れたんですけど、現在そのデュアルランドは、再録禁止カードに指定されてるんですよね。なんで、そのデュアルランドと、同じ能力の土地、そしてまた、さらにその上位互換である土地っていうのは、今後絶対に世の中に出てくることはないんですよね。で、もうこれっていうのは本当にその価格を支えていく上で非常に重要なファクターで、そのやっぱりマジックでその投資を行う上で一番やっぱり恐ろしいのってやっぱり再録なんですよね。もう少しその目新しいところで、ちょっと前にね、ここ虚空の力戦かの、再録があったと思うんですけども、僕の動画とか結構見てくださってる方だったら、もともと再録前が7000円ちょっと超えたぐらいだったのかなっていうところから現在1500円まで落ちたということがあったと思うんで、もう再録が起こるとどうなってしまうのかっていう部分はね、結構身をもって知った方も多いんじゃないかなというふうには思うんですけど、要はこれが再録禁止というふうに指定されていることによって、まあ、その暴落がないんですよね。で、なんで、デュアルランドっていうのは、まあ、年々ね、その希少価値を高めていくものとなります。はい。で、二つ目。で、それは、上位互換が存在しないことですね。まあ、これは先ほどその触れた、再録禁止のところとちょっと、被ってはいるんですけど、結局そのデュアルランドの上位互換っていうのが存在しない以上、結局レガシー、ヴィンテージ、このデュアルランドが使える、環境で2色以上でデッキを組む上ではもうどうやっても必須カードになるんですよね。なんで、まあ、その2つの環境をプレイする上では、まあ、どうやったって需要って減らないんですよね。まあ大きくこの2点ですね。再録禁止であること、そして上位互換が存在しないこと、この2点から長期的に見た時に高騰する可能性っていうのはもう非常に高い商品であるというふうに言えると思っています。なんで、まあ、正直その、まあ、どのデュアルランドを買っても、その長期的に見たら、プラスになるって考えてもらっていいと思います。なんで、まあ、それもね、前回の動画、見ていただかったらわかると思うんですけど、もうグラフを、まあ、7年間のグラフを載せていたんですけど、もうその7年間で、まあ、値下がってるものなんかないんですよね。7年前と今と比べて。まあそれが、まあ歴史として証明されてるのかなというふうには思いますね。で、しかし、まあこれに関しては、あくまで前提なんですよね。で、まあ前提として、要は、時間をかければ上がっていくものっていう前提の上で、ここからはもう完全に僕の予想になるんですけど、僕は、来年、2020年に、このデュアルランドが高騰するんじゃないかなというふうに思ってます。でね、その理由に関しては、来年に、ちょっとバイヤーによる買い占めが発生するんじゃないかなというふうに思ってるんですよね。で、まあ予想のその詳細を、一回お話しする前に、まあここで言うそのバイヤーっていうのが、まあ何なのかっていう部分にちょっと触れておくと、バイヤーっていうのは、主には、その海外の投機家ですね。で、その人の正体が、まあショップなのか、まあそういう集団なのかっていう、その正体に関しては僕もわかんないんですけど、まあ主にその投機を目的として、そのマジックのカードを買っている人たちっていうのが存在してるんですよね。で、まあこれもちょっと一応説明しておくと、投機と
投資っていうものは違うもので、僕はその投資家というふうに自分で投資部っていうふうに名乗らせてもらってるんですけど、まず投資っていうのは、将来が有望な投資先に対して長期的に資産を投じることを投資っていうふうに言うんですね。で、投機っていうのはその相場の変動、短期的な相場の変動を利用して利益を得ようとする、まあ、取引を行うことを主には投機っていうふうに言いますね。で、まあ、ちょっと少しその言葉としては安くはなってしまうんですけど、まあ、短期的な転売とかっていうものが、主の目的の人たちのことを、まあ、投機というふうに、捉えてもらったら、まあ、差し支えはないのかなというふうには思いますね。で、ではなぜその来年その投機家の人たちが、買い占めを行うのかという部分についてちょっと話していきたいなというふうに思います。はい。では、まずちょっとこのグラフを見ていただきたいんですけど、これはそのウィズダムギルドさんと、MTG ストックさんから、参照させてもらった、アンシーのリバイズとの最安値の価格の推移ですね。で、こちらを見てもらうと、ちょっとね、いくつか、急に価格が高騰してるタイミングっていうのがあると思うんですよ。で、この高騰してるタイミングっていうのが、いわゆる先ほどから言っていた海外のその投機家が、買い占めたタイミングというふうに言われてます。で、まあ、この3箇所っていうのは、別にこれアンシーだけに限ったことではなくて、他のデュアルランド全部で、高騰してるタイミングなんですよね。なんで、そのあくまでそのメタ的な需要とか、そういうものではなくて、で、かつ個人ではなくて、何かその組織的な動きによって価格を操作されているっていうのは、まず間違いないかなというふうには思います。で、まあ、これらをそのデジタルに捉えると、その、やっぱりその、投機家、バイヤーたちも、デュアルランドっていうのは、その投機的な価値があると思ってるので、こういうことをしているので、まあ、特にね、その、去年のタイミングですよね。2018年5月のとんでもない崖を作ってるタイミングでは、相当利益を得たんじゃないかなというふうには思うんですけど、まあ、結局、去年にこれが起こってるんで、その、バイヤーとしても、相当味は占めてるはずなんですよね。なんで、まあ、これで終わりっていうことは、まあ、ちょっと考えにくいんですよね。投機家としてここ多分相当儲けたはずなので、もう一回同じことが起こる可能性は高いと思うんですよ。で、そのタイミングっていうのが、僕は、来年だと思っています。で、一応ね、これも一応理由があって、まあ、その精度自体そんな高いものではないんですけど、一応このグラフを見ていくと、そのバイヤーが購入するタイミングっていうのはね、一応ちょっと法則性があるんですよね。というのも、この、それぞれのその高騰したタイミングの、日付を見ていくと、左から、2014年の4月。で、次が2016年の2月。で、最後が2018年の5月。ということで、これ約2年周期でその高騰のタイミングっていうのが訪れてるんですよね。で、もう一つが、このグラフに、その、一回崖を作って、ある程度そこから価格が落ち着いたタイミングでもう一回買うっていう行動をしてるんですよね。で、具体的にその価格の数値を見ていくと、一番その最初の高騰のタイミング、2014年のタイミングが、もともと180ドルだったものが、一回崖のてっぺんで340ドルまで上がって、そこから、2年間かけて260ドルまで上がったタイミングでもう一回買ってるんですよね。なんで、その価格の数値を見ていくと、ミニマム180ドルから340ドルまで達したちょうど半分ぐらいの価格でもう一回仕掛けてるような形になるんですよね。で、そういう意味で言うと、その次のタイミングって割とイレギュラーだったりはするんですけど、もしかしたらここも仕掛けてる可能性あるんじゃないかなと思ってるんですよね。で、それが今印ついてるところなんですけど、もしここも仕掛けてるとしたら同じことが言えるんですよね。なんで、まあ、これらはその全てあくまでその仮定なんですけど、まあ、この法則性を仮にその今後も起こるだろうというふうに当て込むと、その去年18年のタイミングから、まず2年後の2020年にそのタイミングが来るんじゃないかなというふうに思ってるんですよね。で、さらにもっと言ってしまえば、先ほどのその1回上がって、その元々の価格の半値まで来たらもう一回買い戻すっていう法則が当てはまるんだとすると、現在もちょうどその半値の価格にいるんですよね。価格的に。で、さらに、先ほど、
ここも仕込んだタイミングなんじゃないのっていうあのお話したと思うんですけど、もし仮にこれが本当に仕込んだタイミングだとすると、その最初言ってた2年周期っていうものが、あの2016年から1年周期に変わってるんですよね。つまり1年周期に変わってるとすると、2018年の1年後、つまり今年2019年に高騰する可能性もあると思ってるんですよね。かつそのさっき言った通り、ちょうど半値まで下がってるので、なんで正直いつ上がってもおかしくないんじゃないかなというふうに思ってるんですよ。あくまで憶測なんで、まあ、それ言うてもオカルトでしょみたいな風に思う方がいても、もう全然叱るべきだと思うんですよね。もともと精度の高いものでもないので。ただ、で、僕もこの話を、みんなでその信じてくれっていう風に思っているわけではなくて、その結論として僕が言いたいのは、もう本当冒頭に話した通り、そのベース、前提として、デュアルランドはまず投資的に、長期的に見た時には、まあ年々高くなっていくものですよという。まあそういう前提があった上で、さらに近い将来に、そのものすごく高騰するタイミングっていうのがあるかもしれないよっていうことなんですよね。なんで、その、あくまで今言った後者に関しては、そのプラスアルファとして捉えてもらえたらいいんじゃないかなというふうには思いますね。なんで、まあ長期的な目線でデュアルランドを買う上で、まあもし今僕が言ってた、その話が、来年あたりに上がったら、まあラッキーぐらいの感じで、まあ捉えてもらえたらいいんじゃないかなと。いうふうには思いますね。はい、ということで、まあ前置きはだいぶ長くなってはしまったんですけど、まあ以上の点からね、まあ、個人的にはそのデュアルランドはもう本当なるべく早く購入した方がいいというふうには思ってるんですよね。まあただね、まあ今まで例えばデュアルランド、購入してなくてこれから買いたいというふうに思ってる方の中でも、まあじゃあ実際どれ買ったらいいんだろうみたいな部分もあるとは思うんですよね。まあ、どれが、まあ、上がるといっても、正直どれ買えばいいんだろうみたいな部分ってあると思うので、まあ、上がる前提ではあるんですけども、まあ、さらにその、安く購入できたり、そのリスクが低いものが購入できたら、まあ、より安心かなというふうには思うので、まあ、あくまでその僕のセレクトではありますけど、まあ、今回はね、現段階でも、まあ、その、かなり損もしづらい、し、まあ、今後長期的に見ても、おすすめかなと思う、デュアルランドを5つ、まあ、セレクトしましたので、そちらを紹介していきたいというふうに思います。はい。なんで、まあ、一応その今回、まあ、今からそのデュアルランド集める人向けということで、まあ、今回一応デュアルランドは、リバイズド版のみに、絞って紹介させていただきます。はい。ということで、早速じゃあ、いつもの形式ではありますけど、まずじゃあ第5位の方を、紹介していこうと思います。はい。第5位は、こちらになります。はい。まず最初は、スクラブランドになります。こちらは、黒と白のデュアルランドですね。で、まあこちらデュアルランドの中でも、かなり安い部類の、デュアルランドにはなるんですけど、まあ理由としては、まあ他の色に比べて、やっぱりその需要が薄い。土地にはなるんですよね。白と黒っていう色に関しては。まあ、ただ、別に全く使われてないっていうわけではなくって、まあ、アグロノームだったり、マーブリックなどと、まあ、それなりにその普通に有名なデッキの中には普通に採用されてるカードで、まあ、今回その、こちら選んだ理由としては、その前回の動画でも言ったんですけど、海外との価格差ですね。現状の。現状その日本が 97.1 ドルで、海外が 138.9 ドルと。いうことで、まあ、日本円で換算すると、今日本円が108円前後なんで、まあ、108円とすると、日本円が1万500円。で、海外が1万5000円ということで、実質に、43% の開きがあるんですよね。海外に比べて日本は。43% 安いっていう状況なんですよね。なんで、もうこれはさすがに安いかなと。お買い得だと思いますね。まあ、普通に考えその海外で、ね、買うよりも3分の2の価格で実際買えるわけですから、まあそういう意味では、その、もし、価格が下落したとしても、まあ 43% までであれば、海外で、まあ今日本で買って海外で売ったとしても、43% だったら元は取れるってことなんで、まあかなりローリスクかなというふうには思いますね。で、まあ価格も言うても1万円前後なんで、その、まあ最初に手を出す土地としても、まあ非常にお手頃な商品なのかなというふうには思いますね。で、まあ、ただし、一応ちゃんとその懸念というか、まあ、ネガティブな点も、まあ、伝えておくと、
まあ今そのレガシーにおいて、やっぱその人気は低いことはやっぱり間違いないので、まあ直近でね、そのアンシーみたいな価格になるとか、まあそういったそのプレイ需要によるその価格の上昇っていうのは、まあ可能性として低い土地なのかなとは思うので、まああくまでその希少価値性として、緩やかに上がっていくっていう感じなのかなというふうには思ってますね。はい。というわけで、続いて第4位ですね。第4位に関しては、こちらになります。はい。ということで、第4位はツンドラになります。こちらは、まあ、青白のデュアルランドで、まあ、個人的には、まあ、数年後その、価格が、ぐんって伸びる可能性が非常に高い土地だと思ってます。で、まあ、これ前回、その動画でもお伝えしてたんですけども、まあ、ツンドラは、青白奇跡だったり、青白石火事なども、まあ、レガシーでもその、名だたるデッキに採用されてるカードで、まあ、メタ的には、まあ、今その、少し下火味、まあ、トップメタではないのかなとは思うんですけど、まあ、何よりもやっぱり青絡みの土地ということで、まあ、今後非常にその、跳ね上がる可能性っていうのは十分に秘めてるのかなというふうには思いますね。で、まあ、グラフを見ていただいて、その分かる通り、ツンドラは、2014年のタイミングかなが、実は今よりも価格が高いんですよね。まあ、言うてほぼ同じなんですけど、タイミングっていうのが存在してて、まあ、この時代は、まあ、すごいその青白が強い時代だったんだろうなっていうふうに、まあ、推測できるんですけども、まあ、いわゆるそのバイヤー、2018年とかのバイヤーが買い占めに入るタイミングの前なので、もし今、そのツンドラが絡むデッキで、まあ、当時の人気ぐらい、メタ的に人気が出てたら、多分価格としては軽く3万5千円ぐらいまでは超えてるんじゃないかなというふうには思うんですよね。なんで、その、現在その下引き身だからこそ、今がその備えるチャンスなのかなと。今後に向けて。とは思ってますね。しかも、まあ一応そのスクラブランドほどではないんですけど、現在その海外との比較においても、まあ日本の方が 30% 近い価格で買えますし、まあ価格差で言ったら7000円ぐらいあるのかなっていう感じなので、まあそういった意味でも、まあローリスクですし、お買い得なので、まあ狙い目なデュアルランドと言えるんじゃないかなというふうには思いますね。はい。では続いて第3位ですね。第3位は、こちらになります。はい。ということで、第3位はタイガですね。こちらは、赤と緑のデュアルランドですね。で、まあ、こちらはなんと、その先ほど一番最初に紹介したスクラブランドよりも安い。1万円を切ってるデュアルランドなんですよね。で、まあ、こちらもね、その安いだけあって、やっぱその比較的使われてない部類のそのデュアルランドではあるんですけど、まあ、そのスクラブランド同様、まず、アグロノームにも採用されてますし、土地単にも採用されてる土地にはなります。で、こちらはね、もうなんと言っても、注目したいのはやっぱ海外費ですね。これもなんと驚異の 62% という、もうスクラブランドをも悠々に超えてくる価格差が海外と日本であるんですよね。でこれはそのこの比率においては、まあ、デュアルランドの中でもぶっちぎりナンバーワンですね。なんで本当にその個人的には初めて手を出す人にとってはかなりおすすめかなと思いますね。でさらにそのスクラブランドよりもまあポジティブな面として、まあ、タイガに関しては、その今、その話題の連絡。あれがもうまさにその赤と緑の色なので、その今後の新しいアーキタイプ、連絡主軸で組まれる新しいアーキタイプが生まれる可能性っていうのも秘めてるんじゃないかなと思うんですよね。やっぱあれだけちょっと注目されてるんで。なんで、その今後の可能性っていう部分に関しても期待しつつ、その海外費においてもまあダントツで安いので、まあ、これに関してはかなりそのローリスクハイリターンが狙える。まあ、ハイリターンの可能性自体はそんなに高くはないかもしれないんですけど、まあ、かなりローリスクですし、まあ、ハイリターンできる可能性も存在しているというところで、かなり狙い目の土地なんじゃないかなというふうには思ってますね。はい。では続いて第2位ですね。第2位に関しては、こちらになります。はい。第2位はもうデュアルランドといえばこれ。アンダーグラウンドシーですね。こちらは本当にもう言わずもがななんですけど、青黒のデュアルランドで、もうここ5年ぐらいですかね。ここ5年ぐらいは、そのデュアルランドの中でも最も高いデュアルランドということで、もう存在感を放し続けてきた土地ですね。
なんですが、実はね、こちら今ちょっと少し、メタ、その上位内で、メタ上位での使用率っていうのは、減少傾向にはあるんですよね。で、まあその理由としては、まあやっぱりその最近の、まあ連録の影響もあって、カナスレだったり、アオカデルバだったりっていうところの、まあ流星が要因なのかなというふうには思いますね。で、まあアンシーに関しては、まあ主にはそのグリクシスデルバ。で、あとはまあムカツキストームとかもそうなんですかね。などにも、採用される土地なんですけど、まあほんともともとはずっとそのグリクシスデルバが、トップメタっていうこともあって、ずっと上位にいたんですけど、まあだいぶその力が今ちょっと弱まってきてるような感じなんですよね。まあただし、その個人的にはもうこのカードに関しては、価格は落ちないと思ってますね。で、もうここが本当にそのデュアルランドの、面白いところだし、その投資的に優れたところなんですけど、もう一度ね、価格がその上昇してしまうと、やっぱ極端な値下がりってよっぽどのことないと起こんないんですよね。まあちょっとその去年の部分に関しては例外なんですけど、まあ去年のところの18年のところに関してはもうバイヤーの完全に買い占めで、で、買い占めた後にそのバイヤーが高いところで手放して利益を得てるっていう感じで、ようやくその市場にもうカードが戻ってきたっていうだけなんで、あくまでその投機的な理由で一時的に値上がりしてただけなので、まあちょっと18年に関しては例外ケースなんですけど、まあ長期的に見たら間違いなく上がってますし、で、その下がらないっていうところの理由に関しては、まあ、やっぱりこのカードが、再録禁止カードであり、その結局今使われなくてもいつかまた使うタイミングがもう絶対に来る土地だからなんですよね。まあ単純にそのプレイヤー目線であれば、そのまあデュアルランドってもうレガシー以下を遊ぶ上でもう絶対に必須な土地だし、その非常にまあもう高価な土地なんで、もう今ここで手放してしまって、また買い戻すっていうのもなかなか馬鹿らしいとは思うんですよね。で、本当に今その価格、その時その価格で買えるのかっていうと怪しいですし、なんで、そのプレイヤーに関しても、基本的にその引退とかしない限り、よほどのことがないと手放さないと思うんですよね。で、投資的に考えた時に関しては、もう結局その再録禁止の影響があるので、もう結局寝かせておけば、もう値上がるっていうのも目に見えてるので、わざわざ別にこのタイミングでその手放す必要っていうのも、メリットは少ないんじゃないかなと思うんですよね。現にその年々値上がってるわけですし。で、あとはまあ、あとコレクターの方ですね。まあコレクターの方に関してはもう基本的にそのカードを別に手放さないので、まあ市場にカードがまあ流れてくることはないというふうに言えると思うんで、なんで、そのアンシーが、まあ再度その市場に流れるタイミングっていうのが、そんなに多くないと思うんですよね。かなり少ないと思うんですよ。で、特に、そのアンシーに関しては、そのデュアルランドの中でも、やっぱり最もそのブランド力だったり、その、なんて言うんですか、ブランド力っていうのが正しいのかわかんないですけど、ブランド力が高いですし、まあ本当にここその5年間ぐらい、まあ使ってきた方にとっては、まあかなり思い入れの強いカードだと思うんで、その他のデュアルランドに比べても、なかなかその手放しにくいと思うんですよね。心理的に。まあちょっとそのいろいろ長いことその喋っちゃったんですけど、ただまあとは言ってもそのみんながみんなその誰もが手放さないっていうわけではないんで、まあ多少なりともその市場に出回るその枚数っていうのは、増えるとは思うので、まあ多少のその値下がりは、もちろんあるんじゃないかなというふうには思いますね。まあただ言っても僕ね4万円切ることはもうまずないんじゃないかなとは思いますね。まあなんでその逆に僕はもう今がそのアンシーを買うタイミングのチャンスだなというふうに思ってて、その結局もう一回それこれでアンシーが注目されてしまうと、もう余裕で5万円はやっぱ超えてくると思いますし、まあ、全然普通に6万円とかまで現実的にありえるんじゃないかなと思うんですよね。で、まあそれにもかかわらずその下落しても4万円以下にはならないとすると、その、まあ、今後のその下落リスクと高騰したする可能性で、かつ高騰した時の価格っていうものをその天秤にかけた時に、やっぱりその高騰する可能性の方がやっぱ圧倒的に高いんで、そのリスクがやっぱ低いんですよね。なんでもう逆に今注目されてない今っていうのが狙い目なんじゃないかなというふうに思うんですよね。で、まあその海外との価格の比較においてはもうほぼ同等の価格なんですけど、その過去のね、そのグラフ見ていただいても、そのむしろ日本の方が基本的に高いんですよ。なんでもう今後もその海外の方が高くなるっていうタイミングってなかなかないと思うんですよね。
まあ、なんで、このカードに関してはもう本当に欲張らずに、その思い切って、まあ5年後10年後の未来に、まあ、投資するっていうことを、まあ、長期的に見たのに関してはもうほぼ間違いなく上がっていくので、その未来に投資するっていうことを、おすすめかなというふうには思いますね。まあなんでね、まあ、僕もまあ本当頑張ってもう次高騰する前に、まあ、なんとかちょっと4枚安心集めたいなというふうに思ってるんで、もしね買われる方がもしいたら、もうぜひね一緒にその5年後ぐらいに、まあ、あの時買ってよかったっすねって言いながら、あんま酒でも買わせたらなというふうには、思ってますね。はい。では、続いて、第1位ですね。第1位に関しては、こちらになります。はい。第1位はなんと、トロピカルアイランドですね。こちらなんと、アンシー・ボルカを差し置いての、ナンバーワンになります。で、まあ、その理由としては、もうまず前回の動画でもね、言った通り、もう今、主にそのカナスレだったり、青赤タッチ緑デルバの、まあ、影響で、その価格が上昇しているデュアルランドで、もう、連録の影響なんですけども、まあ、連録発売前と比べて、もうすでにね、7000円ぐらいに高騰している年にはなるんですよね。で、まあ、なんでグラフを見てもらうと、その今年の日本での価格の上昇がなかなか目覚ましいんですけども、その個人的にはまだまだ上がるカードだと思ってますね。で、まあ、これに関してはもう本当にたった今、この今でもその価格が上がり続けてて、その話題が絶えないカードなので、その、まあ、高騰する場合に関しては、まあ、結構かなり直近で値上がるんじゃないかなと、これ以上の価格に、というふうに思ってますね。で、まあ、その理由としても、その、メタの上位に、その、まあ、カナスで、で、青赤タチデルバ、緑デルバの、まあ、影響が大きいんですけど、そのトロピカルアイランドの採用枚数が非常に今上がってるんですよね、メタ上位内での。で、今多分デュアルランドの採用率で言えば、ボルカに次いで第2位なんですよね。なんでもう今、アンシー超えちゃってるんですよ。で、まあ、そのカナスレとデルバーの影響っていうのはあるんですけど、まあ、今回その連録での影響で、まあ、レガシーでその緑を使う、まあ、理由っていうのができたんで、その、まあ、それによって、まあ、新たな可能性、まあ、最近ってその緑なかなか使われてこなかったんで、まあ、緑が使われることによって、その他にもなんか緑が使えるカードがあるんじゃないか、環境に強いカードがあるんじゃないかっていう感じで、多分さらなるそのアーキタイプとか、その、まあ、新たな戦略が生まれる可能性もあるんじゃないかなというふうに思ってるんですよね。で、まあ、今回その1位になってることとして、まあ、今後上がっていく可能性が高いっていうことと、あともう一つは、海外との比較ですね。まあ、こちらの比較においても、まあ、現段階であれば比較的安く購入できるっていうところも、まあ、高評価ですよね。で、まあ、比率的には 24% かな安くなってて、価格的にはだいたい6500円ぐらい、海外と比べて日本の方が安い感じですかね。なんで、まあ、この差を見ても、まあ、日本でその3万円ぐらいに関しては、もう比較的容易に到達するんじゃないかなと思ってるんですよね。なんで、もう本当採用率をが今第2位ってことを考えると、まあ、安心との比較もありますけど、まあ、3万5千円ぐらいは割とスッといきそうな感じはしてるんですよね。で、まとめとしては、その、まあ、まず青絡みのデュアルランドの中でも、まあ、比較的安くて、で、今その注目度が非常に上がっているデュアルランドであり、海外の比較においても、今はお買い得、安いということもあるので、まあ今おすすめするのであれば、トロピカルアイランドが一番おすすめなのかなというところで、今回は1位にさせていただきました。はい。ということで、まあ今損をしづらい、おすすめのデュアルランドを、紹介させていただいたんですけども、いかがだったでしょうか。一応その多分質問が来ると思うので、事前にちょっと話しておこうと思うんですけど、まあ、なんで今こんな話題の、ボルカがランクインしてないのかというところに関してなんですが、まあ、ちょっと実はねこれ途中までランクインさせてたんですよ。でランクインさせてたんですけど、これをちょっと作ってる途中にボルカが大高騰いたしまして、なんと価格が今5万円超えちゃったんですよね。なんで、まあ、今回その、損をしづらいおすすめのそのデュアルランドっていう形で、まあ、まとめてはいたので、
さすがにちょっと5万円を超えてしまうと、その今後の高騰っていう部分と、まあ、あとはリスクですよね。に関して、まあ、ちょっとリスクのウェイトが上がっちゃうなというふうに思ったので、まあ、今回は除外させていただいたような形です。ということで、まあ、前編後編とね、まあ、非常に長々と話してきたんですけども、まあ、結局最終的に何が言いたいかというと、まあ、本当にデュアルランドは非常に投資的に価値が高いカードであって、もう本当長期的に見ればほぼ確実に値上がる魅力的なカードであるということなんですよね。で、まあ、今回そのランキング形式っていう都合上、まあ、5枚しかその詳しくは話してないんですけど、まあ、正直ねどれ買っても大丈夫だと思います。もう5年後で言ったらもうほぼ確実に値上がりしてるので、もう正直これ断言してもいいです。5年後だったら全部値上がりしてると思います。なんで、まあ、その長期的な目線でマジックに触れながらその資産を増やしたいっていう風に思ってる方に関しては、もうぜひこの機会にそのデュアルランドに手を出してみてもいいんじゃないかなという風には思いますね。で、あと一つそのすごい重要なことなんですけど、で、まあ、じゃあ今後そのデュアルランドをじゃあ購入していこうという風に思った方に関しては、もう購入する場合はもうケチらずに絶対に信頼できるショップで購入することをお勧めします。まあ、特にそのヤフオクメルカリとかのその、第三者との個人売買に関してはこれはマジで控えた方がいいです。もうデュアルランドはもう本当に非常に多くの偽造カードが世の中に出回ってて、でちなみに現に僕もそのメルカリヤフオクとかのそのフリマアプリでフェイクを購入したことがあります。で、まあ、その時に関しては、その、相手も認識してなくて、相手の方がその、良識ある方だったんで、まあ、無事その、返品して、まあ、お金も戻ってきたんですけど、やっぱ基本的にその、フリマアプリのその特性上、基本的にその、フェイクを受け取ってしまった場合に関して、その、運営側とかって何もしてくれないんですよね。あくまでその、個人とのやり取りで、その、交渉するしかないんで、その、もう、受け取ってしまったらもうどうしようもないというか、基本的には非常に、リスクが高いんですよね。で、実際そのフェイクを捕まさわれてしまった場合に関しては、その運万円っていう価格出して購入したカード、実際資産価値0円ですっていうことになってしまうので、もう本当やっぱそうならないためにも、まあ多少その金額が高くとも、やっぱりその信頼できるショップで購入することをお勧めしますね。で、まあ個人的に、まあデュアルランドを買う上で、お勧めなのは、カードラッシュさんですね。で、おそらく多分日本のショップの中では、今一番安いんじゃないかなと思います。価格の中でも。で、僕も何度か購入したことありますし、その購入された方の話を聞いても、信頼できるショップではあるので、その、秋葉原のあのショップさんなんですけど、まあ、通販サイトもあるので、ぜひね、購入する場合は一度覗いてみてはいかがかなというふうには思いますね。はい、ということで非常に長丁場となってしまいましたけども、デュアルランド徹底解剖に関しては、以上となります。はい、またねその今後デュアルランド以外にも例えばパワー内編とかもやりたいなというふうに思ってるので、まあ、そちらも楽しみにしていただけたらなというふうに思います。はい、ではこの動画が良ければチャンネル登録、高評価、コメントの方もよろしくお願いいたします。じゃあね、バイバーイ。